はい、皆さんこんにちは、ハイカータイムの JK です。この CDT でのね、発信、最後の辺ちょっとね、なかなかちょっとうまくいかなかったんですけども、はい、ラスト今、メキシコのボーダー、ラスト10マイルですね、16キロぐらいの手前のところまで、来てましたので、最後ぐらいちゃんと動画を撮っとこうかなと、思っております。はい、でね、まあ、いつもはね、ドイツ人ハイカーのチョブスってハイカーと、あとエドピアっていうね、アメリカ人のハイカー3人でね、ここ最近はずっと歩いてたんですけど、最終日この最後の、まあ、数十マイルに関しては、もうそれぞれの時間で、それぞれのハイクで歩こうということで、ちょっとバラバラで、今歩いております。はい、で、そうですね、やっぱりこの最後の瞬間来たかっていう感じですね。なんかやっぱこう、最後の瞬間に大きな期待は特にしてない。これはもう本当ね、先日投稿した内容で、にも書いたんですけど、あまりこう、最後の瞬間にね、なんかこう、何かが起こるとかっていうこととか、全く何も考えて、そういう期待とかしてなくて、自分の中で大きな変化があるとか、そういったことも特に、期待はしてないですし、まあ、この旅を通じて、大きな、何かすごいこと変わったのかっていうと、ぶっちゃけて言うと、そんなことも多分ないと思います。で、ただ、気づいたことはすごいたくさんあって、自分自身はこの旅を通して、自分が何を大切にしたいのかっていうこと、それに気づけたってこととか、あと、まあ、ほんと小さな、一つ一つ小さなことなんですけど、自分自身のその内側の中で、これは継続したい、これはやっぱり継続しなくていいとか、なんかそういうほんと細かいことなんですけど、なんかちょこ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 と、そういったことも、気づけた旅になったかなと思います。で、ほんと CDT でね、たくさんのハイカーたちと知り合って、そのハイカーたちでの中で、やっぱかけがえのない存在っていう、このハイカーと出会えたこと本当良かったなっていう、そういうやっぱつながりも、たくさんできたなと思ってます。はい、嫌な思いとか、ちょっと悔しい思いとかっていうのもね、してきた、人に揉まれてそういったこともしてきたんですけども、そういったこといろいろこう含めて、この CDT を歩いたことで、まあいろんなカルチャー、自分自身の中にはなかった価値観、そういったことを見て知ることができたなと、改めて、感謝しています。はい、でね、あともうすあと本当10マイル切ってるので、あとこれね、どういう感じで終えようかなと思ってるんですけども、まあもう淡々と複雑なこと考えずに、歩き終えたいなと思ってます。はい、最後まで、もう少し、お付き合いください。皆さんありがとうございます。ハイカータイム、ラストあと本当、3、4マイルぐらいの、場所に着きました。目の前のね、先にはね、ちょっともうメキシコのがもう見えててこれまでどんだけ恋焦がれてきたかみたいな。はい。めちゃめちゃもう目の前にがっつりでかいメキシコのなんかね、ファームみたいなものが見えてるんですけど。はい。もうそういったものが、見えてるところまで、来てます。ほんで、多分ね、あそこら辺に多分、モニュメントがあるんだろうな、みたいな。はい。そんな感じです。で、よいしょ。今、この本当、場所にいてて、なんかこう、歩きながらこう、周りの景色とか見たりとかしてて、まあ特に本当に別に何もないんですけど、はい。この道をこう多分、歩きながら、ソーボーっていう、こう、本当、サウスバウンドたち、カナダからメキシコに向かってきたハイカーたちは、
この最後の 3,4 マイルぐらいすごいいろいろこう反芻したんやろうなとか思うんですよね。今までこうこのスタート始めからこの終わりまでのこのね、まで来たこの歩いてきたそういったなんか自分のこんなことあったなあんなことあったなとかっていうことをこう考えながら多分歩いたんだろうなっていう、多分今そういう道なんですよ。で、僕自身もやっぱそういったことをいろいろこう考えてくるとやっぱり熱いものを込み上げてきますね。うん、なんかこうやっぱり、うん、ロングトレイルっていいなって思いました。なんか風船つけてる。Why is that? ここには水がある。How did you find it? Balloon. It just suddenly appeared. Really? Did you bring it? No. You find it on the trail? Yeah, it just flew through the desert. Mm-hmm. I thought it looked lonely. So now it's my friend. Nice. What they call?It's Steve. Steve? Okay. Yeah. Nice to meet you, Steve. Sicko. Last 1 mile. 1 mile. Chobutsu-san, どう思いますか? 1 mile to beer and tequila and champagne. Steve is also there. Oh, yeah. Right here. Oh, my gosh. Last 1 mile. 最後の1マイルですね。いやちょっとワクワクし、ワクワク、いやでもやっぱちょっとドキドキしますね。なんかわかんないけども、 Like you feel, are you exciting? A little. A little? Maybe we, if we see the monument, we will say Wow! Something like that. Yeah, just 1 mile. Just 1 mile.ちなみにですね、私今回の、はい、ゴールのためにですね、このフルボトルのシャンパンを担いできました。5日間、担いでおりました。むちゃくちゃ重たかったです。はい、ちょっとね、PCT の時にはしなかったシャンパンで、お祝いっていうのをね、ちょっとモニュメントでやってみたいなっていうのがあったので、これでみんなで、お祝いしたいなと思います。他のハイカーはチョブスとかみんなはねテキーラとか持ってるんですけども、はい、僕はシャンパンで、お祝いしたいなと思います。いや重かったな、このちょっとしたお顔のなんか見えるのかもね。はあ、多分見えたわ、見えたね多分。多分もう見えました。見えましたね。はい、モニュメントが見えました。そうね、300メートル先ぐらいですかね。そして、多分数人人がいますね。ハイカーかな。もしくはハイカーかも、ハイカーやと思いますけどね。いやー、来ましたね。到着しました、モニュメントに。いやー到着しましたね。CDT のモニュメントです。最終、はい、メキシコの国境に到着しました。PCT とはまた違って国境がすごい超えやすそうです。はい、いやー嬉しい、国境です、モニュメントです、嬉しいぜー、やったー、ハイカータイム。おー、テライテライ、オーマイガーシュ、Go to Mexico. Mexico! Viva! Woo-hoo! All right, congratulations, man. Ah, thanks, Matan.
I go to Mexico. Mexico. Woo! You made it. You made it. I made it. I'm in Mexico. I saw Border Patrol too. Yeah. How's the United States? Smell is different. Yeah, Mexico's pretty nice. Open it. You can open my tequila. Made it. You made it. Hiker time. That way. Yeah, I will. Okay, I will get right at me. I'm scared of these things. Yeah. You're pointing it at me. I will. No, no, come. I don't trust you. Please trust me. Okay. I don't know what you're doing. Whoa! That went so high. Ah! No! Not in the eyes! No, I'm sticky and gross. Ooh. You did what I told you not to do. Spray the monument. That looks like someone peed on it. It's good. Everywhere. It's good? It's good. Mexico! So nice. You want to drink it? It's pretty nice. This is really nice. Sure. Oh. Wow, it's so smooth. Yeah. That's why it was expensive. No, I'm stinky. Okay, why? It's so nice, right? Mm-hmm. Wow. You guys won? You won? I'm sure, yeah. Yeah, yeah. Take it. Ooh, champagne and cigar. I'm not gonna say no. Champagne. Fine champagne. Oh, it's sweet. Wow. It's really sweet, especially after the tequila. It's like, what the heck? Oh, we gotta do one for walking off. Oh, yeah. Is your video still going? Yeah. All right. One for walk it off. One for walk it off. Walk it off. Thanks, buddy. Thanks for your pictures. And your crown. And where's the crown? Hiker time. はい、皆さんこんにちは。いつもハイカータイムをご覧いただきありがとうございます。ハイカータイムのチャンネルではですね、UL ハイキングとそしてロングトレイルの魅力を伝えています。はい。で、今、まさにですね、僕は、アメリカにある、コンチネンタルディバイドトレイルという、5000キロのトレイルをですね、約4ヶ月間かけて、歩いています。はい。で、どこからどこなのかっていうと、カナダとアメリカの国境にある、のボーダーからですね、の近一番近いモンタナ州ってところから、そこの、カナダとアメリカの国境沿いがスタートになってます。で、そしてどこに向かうのかというと、ニューメキシコですね、アメリカとメキシコの国境沿いのところの、ニューメキシコっていう町のところまで、行って、でそこの、ボーダーラインにタッチしたら、終了になります。はい。で、本当、4ヶ月間かけて、歩くんですけども、どんなことが、この、トレイルで待っているのかっていうのを、この、YouTube を通じてですね、細かく、発信もしていきたいなと思いますので、ぜひ、面白ければですね、コメント、そして、いいね、で、そして忘れてはいけないフォローをお願いいたします。はい。どんどんですね、風貌変わっていくかなと思うんですけども、はい、結構今これ撮ってるのが序盤になると思うんですけども、はい、ぜひ、その変わっていってる感じも見ていただけたらなと思います。はい、ではよろしくお願いします。ちなみにこれはベアスプレーです。めっちゃクマ出ます。ハイカータイム。